せーの、こんにちは。こんにちは、みゆです。森です。はい、では3ホール対決終わりまして、はい、ここからラウンドレッスンみたいな形でやっていこうかなと思います。はい、まあテーマとしては、はい、まあ、向く方向、方向性、方向性、そう、方向性とやはちょっと右向きやすいとかっていう傾向があるから、うん、そこと、はい、あとはまあまあすぐ向けたところとて、はい、ほら力んじゃったりとかで右手走りとか言って言ってもあんまり意味がないから、うん、そういう力感とか、まあ、ミート率ってところなのかな、うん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 、をちょっとテーマにやっていきたいなっていうところですね。わかりました。普段通り、まあ、力まないようにっていうところ、ミート率っていうか、あー、なるほど。まっすぐ向けてね、ミートの場合はこうガチガチになっちゃってダフっちゃったりとか、うん、まあ、ダフルぐらいだったらいいかな。右にスパンってやっぱシャンクっぽくなっちゃったりとかする時が多いから、うん、はい、まあ、力みを気にしながらしっかり向いて、はい、多分もともとちょっとまあ右行きやすいから気持ち左向くのは良しとしようかなっていうところですね。わかりました。はい、よろしくお願いします。お願いします。はい、40ヤードはい、30だとギリギリバンカー入っちゃうかなっていう感じ。そうですね。ってことは40振りたいんですけど、3度フルで40ぐらいかもしれない。じゃあ3度フルでいきましょう。はい、方向性、ちょっと待ってくださいね。よし、よし、うまい。ちょっと大きいけど大丈夫大丈夫。でも方向性的にはバッチリですかね。バッチリ、そう、バッチリ。それがテーマだから、いいね。はい、ナイスです。ありがとうございます。もうあれパパでいけんじゃないの。はい、すいません。ほい、ありがとうございます。キャディやろう。じゃあキャディやってあげる。キャディやってあげる。すいません。今ので結局45 S で3度でキャリーで、キャリー45って感じです。45、うん、やっぱ40以上は飛んじゃうかな、はい、だから短く持ってフルとかでちょうどよかったかもしれないとか。なるほど。あ、ウエッジでもいいな、これ。みゆちゃんね、練習なのでね。はい、ただ途中から傾斜してるの分かりますよね。まあ、はい、下ってます。あそこの途中までみたいなイメージかな。わかる。あの、下る、そうそう、ちょっとライン踏んじゃうけど、踏んじゃうけど、はい、全然なんかこの辺で止められたらラッキーって感じ。そこに落とすようなイメージ。落とさないです。ここで止める、止める、あ、止める、止めるイメージで、ゴロゴロゴロ止めたら、あと出せてゴロゴロゴロっていくって感じ。だ、まあ、イメージとしてはここにピンが刺さってますよっていう感じ。はい、だ、それを、まあ、別にパターでやろうがウェッジでやろうがどっちがイメージわっかねっていう話や。パターです。パター、オッケーです、オッケーです。じゃあパターでいきましょう。止める。うん。さあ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 。そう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 。あ、ちょっと弱かったかな。はい。うん。弱かったかな。オッケーオッケー。よしよしよし。まあ今転がってきたの見た感じ、スライスラインなのは変わりないんで。はい。ちょっと左、さあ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 、この辺にカップがあると思って、はい、ここかな、うんうん、結構切れますからね。うん、うん、うん、来た。うわ、おー、惜しい。うー、悔しい。今のカップにジャスト打っちゃったよねって感じかな。なるほど。まあ、あとはもう上りですから、そんな気ないで。OK ありですよ。OK ありで、OK です。で、こういうオーバーしちゃったとってショートしやすいんで、はい、それだけ気をつけて。そう。上りですし。そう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 。はい。絶対ショートさせちゃダメよ。はい。うん、惜しい。OK。はい。OK です。ありがとうございます。まあまあ、パターはいいとして、うん、だからウェッジ、サンドウェッジのフルショットで45って感じ。はい、わかりました。短く持った方がありがとうございます。あ、いいよ。じゃあ、お、次が40ヤード。それこそ40なんだけど、なんかあの実践っぽい感じ。あ、なるほど、なるほど。花道の40ヤードとかちょっと外した場合が多いと思うんで、はい、
なんかこういうちょっとこうモケモケしたところにボールを置いて、うん、はい、そう、こういう状況結構あるじゃないっていう感じ。ありますあります。だからこっからで、ね、そう40ぐらいだね。なるほど。さっきフルで振って40ってことはちょっと短いと思って。これはですね、ちょっとグリーンのその特徴としては手前からすごい速いんですよ。でジャストグリーンにバーンって乗っけちゃって全部奥行っちゃうから30打てればいいかな。30ってことは3度のハーフです、うん、ハーフ。そういうこと。 OK。 へー、ちょっと待ってくださいね。さあさあさあ OK で方向性手元緩めず、よし、まあ、結果オーライ、結果オーライすぎますけど。ヘッドアップ。でもヘッドアップまあまあでも結果オーライ。じゃあここのラフから打とうかね。ここでいいですか。そうそうそう、あ、いい、全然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 ラフじゃない。ちょっと待って、ラフ、そうそうそう、はい、この辺縛ないからごめんなさい。うん、低い球でね、ボール上げようとしないで。はい、さあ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 、うん、低い球、うん、うん、そう、ナイス、これうまいわ、ナイスです上手、オッケーオッケーオッケー。やっぱ低い球のイメージ、イメージってのが結構大事。ありがとうございます。もらいます。ちょっと待ってね、こんな感じかな。さあ、で必ずフォローを出していってあげて。そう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 、はい、そうです。うん、そう、ナイスナイス、オッケー。ちょっと頭の位置気をつけて。はい、うん、またいい感じよ、構えもいい感じだから。あ、うん、はい、オッケー、ナイス、よし、ナイスパーじゃ、ナイスパーやな。ありがとうございます。オッケーです。でこっから今あそこの3人いるところに向かって外して、この辺からやろうかなと思ってます。はい、110でもフォローだから本当は100でいいんだ。また60-30でいく。 OK、 ではピッチング、ピッチング。ただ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 、さっきと違うのは芝が長いんで芝の抵抗に負けて飛びにくくなるっていうのはあります。はい、ってことは60じゃなくて70飛ぶようなイメージで60、結果60みたいな感じですかね。そう、だから9の、そう、なんなら80ヤード打つイメージでもしかしたら芝のテコになって60になる可能性はあるって感じ。だから9のフルショットでいいかなって私は思う。一回、そうですね、どれぐらいやっぱ抵抗で飛ばなくなっちゃうかっていうのはちょっとやってみないと分かんないんだけど、だから一回やってみて、はい、ボールを置いてさ、そうそうそう、こういう芝の中からやった時に自分どれぐらい飛ばなくなるんだろうっていうのを勉強する。はい、まあ気楽に行きましょうや。はい、気楽に気楽に行きましょうや。よし、うわ、オッケー、ナイス。おそらく60ちょいぐらいは行ってるはず、これで、うんうん、っていう感じ。はい、それを覚えといてねっていう。60ぐらい、そう、結構ね、なんか9番でだって普通にやってて9番でよくフライヤーとか言ってさ、フライヤーとか言ってラフから打つと、はい、こう、どこだ、これか、なんかあの逆に飛んじゃうとかっていう現象が起こったりするのよ。え、こういう長いところから打つんですか。今スピンがほどけちゃって前に飛んでっちゃうよっていう現象が起こることフライヤーって言うんだけど、なんかちゃんと抜けるようになってる感じ。あんだけ右向いてたのに。もうそもそもそうですよね、だいぶ前は向いてる方向違うよ。そう、右に結構向いてた傾向があったけど、はい、
まあ、今なんか何ホールか見てる感じだと向いてなんかそんなに極端にずれ、なんならちゃんとピンの方向向けてるから、あ、よかった、うん、なんか前に教えてもらったなんかこう後ろから見るのと打つ前にこうちょっと体を開いてフェース面合わせてから、そうですそうです、フェース面合わせてからっていうのは意識してやってるんですよ最近。それ大事、よかったです。だから向こう方は別にもそんなに課題にしなくてもいいのかなと思いつつもあるって感じ。 ある、うん、でもちゃんと向けてるから別に直すとこないかなって感じ、方向性は。あ、よかったです。やっぱり向いてる方向に飛ばせるかってところよね、うん、はい。これは3、40ぐらいある、ぐらいあるので、あ、 S、 ありがとうございます。3度の40、フルで45だったから40、短く持って、はい、フル承知しました。うん、うん、お、うまうまうわーうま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 で、今のがそのキャリーとランの話よ。キャリーしたとこはピンデッドです。はい、だからピンまでの距離はちゃんと打ててますよ。ランが入ることを忘れないでねって感じ。で向いてる方はちゃんとピンの方向向けてたから、あ、よかった。でもやっぱ前に比べると力みなくなってるからさ、はい、当たり損ねみたいなのはなくなってきたよね。あ、本当ですか。うん、だから力みが取れたのが一番良かったのかもしれない、うん、もうそれこそそのグリッププレッシャーでしたっけ、うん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 、はめちゃくちゃ意識してて、握る時にあんまりそこだけでも力入らないようにっていう意識はしてるんです。あ、これボールパクっちゃった。ありがとうございます。ここはこれも先ちょっと難しいけどね、ただグリーンに直接乗せなくて大丈夫です。はい、イメージとしては届かせようとしなくていいよっていうことで、顔を残して、うん、そうそうそう、でこういう時ほどやっぱ力入りやすいから、はい、気楽にね。はい、方向は見たいなさ、うん、ちゃんと向けてるよね。惜しい、あ、惜しい惜しい惜しい、ナイスナイス、ありがとうございます。うまい、ありがとうございます。いいよいいよ。顔は残す、そうそうそう、うん、OK、 はい、ありがとうございます。 OK です、はい、うまい、 OK です、 OK です、いい感じ。やっぱ力みだな、相当力みでいろいろ改善されたことが、うん、だってボールも多いんですね。ボールも浮くようになったじゃないですか。それで右にもこうピシッていかなくなってきたし、うんうん、で今これまで見た3ホールがもう方向としてはしっかりピンに向けてたから、はい、全部そう、あんなに右向いてたのに嬉しい、どうしたんだろうとか嬉しい、成長が見られた。寂しい顔してますね。なんでさ、このホール決めてもらって、はいはい、わかりました。お願いします。お願いします。113ヤードなのでちょっとまたピン、はい、ただまあ、9番でアゲンストが入るんで120ぐらい打っても本当はいいって感じ。わかりました。やった、60、60できる、まあ、でもラン入れると60、50になるのかな。60、50、うん、9番で80だったから、うん、80でもいいですよ。80の多分20 40 40だけど30になると思う。30ってことはバーンってキャリーだから30ってことは、さっき3度のハーフショットでレモン君、うん、じゃあこれでやります。9番のフル、もういいよ、ナイス、よっしゃよっしゃーとか言ってるし、よっしゃーよっしゃーとか言ってやっぱちゃんと当たるようになってるわ。
嬉しい。だってこんな当たんなかったよね。本当ですか。このボールも、いや本当ですか。ボールあんまりですか。あんまり正直なんか前のグダグダ感とかあんまり成長自分がしてるようなイメージはなくてですね。いやだいぶよ。私あの初回のここに来た時の芝田席の映像とか流してもらいたいもん。やばいガチガチで。あそうでしたか。ロボットみたいだった。ガチガチ感はマジでついこの前までやばかったから。今日本当になんか、まあ、俺が1回飛ばしてるじゃん、うん、2ヶ月ぶり見て明らかに違うよ、もうそれこそあのトルネードスティックで本当に意識してます。軽く持つ。残りが30ったら大きいな。これ難しいな。それこそ20、うん、まあ30ぐらいでいいですよ、はい、向かい風なんで。見てる方向みたい。いやこういうのな行きがちなんだよな。あんま嫌なイメージない。はい。うん、うまい。うまいわ、うん、うまいよ。ナイス。いやうまいよ本当に、嬉しい。本当にうまくなったわマジで。素晴らしい。多分見てる人めっちゃ思うはずなんだけど、視聴者さんとか、うん、絶対みゆちゃんうまくなったってコメント欲しい。うまくなったって思った人マジでコメントくださいって感じ。いや嬉しいな。そこだでいい？大丈夫？はい。ちょっと傾斜が最初強くなってるから、はい、必ず届かせてもらって、はい、弱くなりやすいから届かせる。おお、これなんかなかなか微妙な距離なんですけど。微妙な距離ですね。OK 出したかったんだけどさ、なんか微妙な距離ですね。微妙だなと思って。距離感バッチリやで。あ、よかった。また上げずに。はい。うまい。ナイス。ナイス。ありがとうございます。オッケーです。方向性はだいぶ。力みが取れればもうそれが直結。それが一番だねやっぱ。いやまっすぐ打っててもやっぱり力んじゃうと右パーって飛んでっちゃうから。これであれどっちだこっちだって。そう。力みが一番だやっぱ。はい。でだいぶ方向は取れるようになってきてるから本当に力感今の本当今日の力感すごいから。嬉しい。それを忘れないようにちょっと継続してもらいたいなっていう感じ。はい。ただ向いてる方向に関してはもうなんか心配なさそうだから何ホールか見てても何かずれることもないし、はい、打っててペシッてどっか行っちゃうって時は大体向いてる方向じゃなくて大体力感からだなと思ってもらえるといいかなと思います。はい、全ての原因は力みでした。ありがとうございます。でもだいぶ成長が感じられたスオールだったかなと思います。こんなに褒められたの初めてですね。でも多分みんな成長感じてたはず。特に多分山ちゃんとかはだってほらお友達とラウンドをしたマリカちゃんとラウンドしましたとか一、ね、人でラウンド企画のやつもあったと思うし一緒にゴルフしてる姿見るのが多分多いと思うから余計感じてるはず私よりも。だから多分ね、まあ、カメラも入ってたりとか、はい、あとはどうしてもスコアがさ上手い人と回る機会が多いじゃん自分よりも、うん、だからちょっと多分力みやすい環境だと思うんだよね、うん、だからそれなんか適当にリラックスして、そう、ね、いい意味で適当に、うん、あの感じの適当でミスしちゃうんだからみたいな感じで、うん、はい、のびのびやった方が今みたいな感じになるんじゃないかな。はい、頑張って。メンタルと力みですね。うん、そうそう、まあ、で結構直結するかな。でも力んでくるとだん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 飛ばそうって思ってるとかっていうのもあるから、うん、そこは結構イコールになるかなって感じ、はい、なるほど。力まなければ落ち着いて回れるかなと思う。ちなみにちょっとなんか森ちゃんも試合とか、まあ、なんかこう、はい、ここ取った時に少し緊張かなんかでグッてこう力入れる時あると思うんだけど、あるその時ってなんかあるんですか？落ち着かせるみたいな。落ち着かせるのはそう力んでる時って結構高いことを目標にしてることが多いんですよ、うん、だから飛ぶわけないのにそんな1日でちょっとでも飛ばそうとか不可能というか
可能性が低いことを望むと結構力みやすい、うん、だ乗る確率が低いのに乗せようと思ってるとか、うん、だからその目標を緩く見るとかっていうのがあります。多分私だったらもうバーディー取りたいから近くに寄せたいけど乗ればいいやっていう感覚で打つとか、言ってたセンターでいいとかなんか言ってたかも。あ、そうセンター？グリーンを例えば右にあえて右端に切ってありますとか、はい、あるじゃないですか、はい、とやっぱそのバーディーを取りに行きたいこっちとしてはできるだけ近い方がいいなって言って、はいはい、ピンの方を狙っていくんじゃなくてとりあえず乗せようみたいな。とりあえず乗せようって、とりあえず乗せちゃった方が外すよりも入る確率が高いっていう次のことを考えるみたいな。そうすると範囲が広がるから精神的にも余裕ができるって感じ。なるほどね。ちょっとでも飛ばそうな、そんなちょっとでもここで飛ばせたら誰も練習しないしみたいな、冷静にそう自分を客観的に見る。へえ。だからちょっとでも飛ばそうじゃなくて、まあ飛べばいいや、飛べばいいなって思って打つとかっていう違い、飛ばそうじゃなくて、まあ、当たって飛べばいいなみたいな気持ちでやってあげると力感は少なくなってくるかなっていう。なるほど。ちゃんで言うと、そう、わかりました。可能性が高い。ちょっとずつ、そう、思考を、そうですね、ちょっと多分数日経つとまた忘れて飛ばしたいとか思いそうなんで、うん、そうちょっと癖づけることが大切です。そうはい、わかりました。考え方ですね。はい。それもメンタルと力みにつながるので、ちょっとそれを意識しながら残りのホールもやっていきましょう。はい、お願いします。じゃあこのホールまでですね、お疲れ様でした。ありがとうございます。ありがとうございました。